1980年地上は動物たちの世界となって、人類は空へ飛躍するであろう。おまわりさんは気球の上で交通整理。ぐらいかんぞ。その頃、ここに親孝行な空の円卓屋さんがありました。お米は秋田小町だ。できた。おっかさん、行ってまいります。寂しいでしょうが、一人でご飯を召し上がってください。いいとも。行ってまいります。円卓屋さんは仕事に出かけます。こいつを頼むよ。旦那、トラックじゃありませんよ。おい、乗せてくれよ。旦那、どちらまで？頼む。おい、内容までやってくれ。わかりました。円卓はスピードを上げます。と現れた黒雲。進め。行くんだ。わらがわらがら、どどどんどんどん、ゴロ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 。雷様の怒り爆発、走る稲妻。ああ、驚いた。おい、俺は南洋へ行きたいんだ。さっさと飛ぶんだ。ダメですよ旦那、ガソリンがなくなってしまって、もう飛べませんよ。俺は客なんだぞ。旦那。行っちゃった。おや、あれは雷様の太鼓か。エネルギーの元だな。そうだ、このエネルギーをちょいと借りよう。よし、出発だ。痛いな。無茶なことなさらないでください。助けてください。怪我をしているんです。怪我だって？実はこういうわけなんです。私は踊りが大好きでね、自慢じゃないんですけど、すごくうまいんですよ。町内ダンスコンクールで一等になったこともあるんです。でね、今日も踊ってると、こいつはいい獲物だ。ふん。撃たれちまいましてね。かわいそうに、手当てをしてあげるよ。というわけで、このゴンは一生忘れはいたしません。ゴン返しの一端にいいところを教えいたしましょう。これから300里ほど行くと、ひょうたんのような岩がある島があります。そこには素晴らしい宝物が
が秘められてあります。そうか、ありがとう。どういたしまして。さようなら。こちら雷、いい心持ちで昼寝しております。お前危ないよ、それだけはおやめ。雷のくしゃみは天地と海を揺さぶった。助けてくれ。円卓屋さんの方は何かと用意がいい。だがしかし突然の嵐に翻弄されくるくると、ついに落下したのであります。それからしばらく経って、そうだ、勘弁してください。お腹が空いて、この通り。なんだそうか、じゃこれをやろう。ほら、おいしい。あ、ダイヤだ、ダイヤモンドだ。すごい、信じられない、この輝き。そこへ同じように遭難したタクシーの運転手と例の客がやってまいります。あれを見ろ。これだけあれば僕は大なり金だ。お母さんに楽をさせてあげられる。よかったですね。あいつを殺してしまっても見ているものは癒しない。ダイヤは山分けだ。弾丸は飛び、ナマズの王国に命中する。ナマズの大王はひげを震わせ、烈火のごとく怒った。あ、地震だ。欲深な男二人はこの通り。うわ、助けてくれ。危ないところをあの鳥に救われ、ほっと安堵の胸をなで下ろしたのでありました。ダイヤを積んで、いよいよお母さんのもとへ帰ります。ありがとう、帰って君たちに助けられたようなものだった。ではごきげんよう。お元気で、お元気で。さようなら、さようなら。ありがとう、さようなら。青空遥か我が家へと戻る瞳は晴れやかに、情けは人のためならず。大当たり空の円卓、一巻の終わりであります。